い、皆様こんにちは。今日の一歩先を編む先編みです。今回はかぎ針編みでこのようなレーシーなストールを編んでいこうと思います。糸はセリアさんのヴィンテージを使います。カラーナンバーは3です。お好みの色で編まれたらいいと思います。で、かぎ針はこちら4号を使っていきます。そして作り目をダブルチェーンですね、スレッドコードの作り目にするので、私の先編み流で作りますから、アタッチメントを使います。そしてこちらは綿 100% になっていますので、まあ、年間を通じて入るので便利かなと思います。はい、それではまず編み地の説明をしておこうと思います。はい、編み地の方は19目4段で一模様になります。地は5模様で入れてるんですけれども、5模様で35センチぐらいになっています。はい、目数を決めるときはこの19目を好みの数だけ増やして、私は5模様にしたので19目 ×5 で95目になりました。そして両サイドの1目プラスを入れて97、それとこの最後のこの1目ですね、この1目を入れる必要があるので全部で98目で作り目をしています。そしたら約35センチ、実際は34センチですが、まあおおむねそのぐらいになります。そしたら98目でスレッドコードの作り目で緩めに作り目をしていこうと思います。そしたらまず作りたい長さの3から4倍、まあ 3.5 倍ぐらいでいいんですけど、まあ、3、4倍の端糸を取ります。そしたらそこから作っていきたいと思います。で、まず作り目の準備の目を1目作ります。そしたらアタッチメントを使う場合はこのように幅と高さがあるものを用意してください。そして糸端が手前、糸玉が向こう、このように持ちます。糸掛けは普通にいつも通りでいいです。そしたらこちらから上からこちらの手前ですね、手前と向こうを8の字のように取ります。そしてこちらの針にかかった糸はきつくならないようにちょっと緩めます。5号針がある方はこの4号より1つ大きい針でやってもいいし、緩めにやってもいいです。このようにして必要な数分の作り目をします。このようにしてスレッドコードで編み始めます。スレッドコードでやらない場合は1号大きいかぎ針で鎖編みを編んで始めてください。スレッドコードでやると編み出しが楽なのでおすすめです。ちょっとコツを覚えてしまえば、あとはここから次細編みを編むんですけど、編み出しがとても楽なのでおすすめしています。で、私はこれは今これ試作になるので19目プラスの1と1と1なので22目作りたいと思います。はい、そしたら今試作用の
22目を編んできました。35センチぐらいにする方は98目作り目をしてください。そしたら糸玉の方を準備して、この角の目がこう揃う方が好きなので、今1目鎖をしました。そしたらそれでもう一目鎖をして、こちらの角に編み入れていきます。でこれはこの端糸は編みくるんでも大丈夫です。じゃあ編みくるんでいきましょうかね。まずこれで細編みを1段します。このようにスレッドコードにすると、この平埋めが2本になるので目崩れしにくくてすくいやすいです。後々の作業が楽なのでこれがおすすめです。はい、もう少しこれくるんだので、もうこちらはもういいとして外します。でこれで端までまず細編みを1段していきます。はい、細編みを1段編んできました。そしたら3目立ち上がって反転します。そしたらここから、これは今立ち上がりになるんですけど、ここから長編みを9目、鎖を5目、長編みを9目プラス1目編んでいきます。9目長編みを編みました。そしたら鎖を5目します。はい、そしたら2目飛ばして長編みを9目プラス1目します。端の1目分ですね。それで今、細編みは別として1段目と数えます。このようになりました。そしたら次は今ここまで来ています。こうなりますね、端だからね。こちらで説明しますね。3目立ち上がったら長編み1目、鎖2目、下は鎖2目分開けます。そしたら長編み3目。今これ中長編みの図ですけど、略しています。長編みで考えてください。長編み3目。そしたら鎖4目、コマで下をすくいます。鎖4目、長編み3目、鎖2目、長編み、そして端の長編みになります。鎖3目反転して長編み、
足の方はもう必ず2目ずっと流していきます。そしたら鎖2目で下2目開けて長編みを3目編みます。そしたら鎖4目、はい、ここの下の鎖5目のとこのこの3目目ですね、真ん中の鎖の裏をすくいますので鎖を裏返しにしてこちらの裏山に通します。でアバウトで良い場合は全部側にすくってください。私はここは目がずれるのが好きでないのでここだけは中心にキープするように裏山に通してこちらにこのように細編みしました。そしたら対照的になるので鎖4目、そしたら今度はここで3目開けてあるので1,2,3 目開けて長編みを3目します。はい、そしたら2目鎖下2目開けて長編み、これで1模様が終わって端の1目の長編みを編みます。これで2段目が編めました、はい、では今回はここまでになります。最後までご視聴ありがとうございました。今日の一歩先を編む先編みでした。またお会いしましょう。